そもここで私一人でこれ巻いたっていうか、もうちょっと怖いわ。ええそう、okay guys, selamat datang kembali di channelku New Japan di Takuma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini videonya sedikit berbeda. Kita mau hunting sesuatu yang agak gimana gitu ya. Di sekitar sini gelap-gelap. Mayoru chotto tension challenge しようと思ってるね。怖い話してます。どう？初めての。Jadi kita sekarang mau ke tempat yang agak serem gitu sih sini. Mau tes jiji nyali. Ora nanno to kore? Dare? Nanno to kore? Kaeru? Kaeru. Jadi lingkungan di sini tuh ya. Konnan shitara honma obake kuru tte machi de. Shitteru yaro? Yo, shiran. Ada cerita serem, ada ceritanya dia pernah ketemu obake. Gua juga pernah. Bukan gua ya, tapi teman gua. Ini ada ceritanya. Ini kita cari tempat yang agak serem nih, tempat kita cerita omong. Koko wa mada kowaku nai na. Koko? Ya, mada daijoubu. Ya, mada daijoubu. Ya, motto kuru. Nanka semai toko wa kowai yo. So, kore wa mada hito ga. Kore wa mada ie toko wa shi. De, sore de jadi gue sekarang lensa gue nggak wide ya, lensa gue biasa, tapi gue sengaja pakai lensa ini karena lensa ini malam bisa nangkep terang ya, jadi bisa nangkep apapun kalau malam ini jelas ya. Tapi nggak wide, jadi gue sengaja pakai. Kita mau kalau ini di sebelah gue ini ada kuburan, tapi dia nggak tahu kalau ada kuburan sebelah gue ini. Kayak gue aja sengaja lewat sini. Ini sebelah gue ini, sebelah kiri gue ini kuburan nih. Ini sebelah kiri. Ini kuburan di sini di tembokan. Tapi dia enggak tahu, ntar gue kasih tahu. It's more koko boku michi wa ataru ya. Shigoto itu. Ah, koko koen ya. Koko atarashii no. Ini kuburan sebelah kiri. Koko kara. Yoko ni. Kore owaka. It's more koko de watashi itori de. Kore moita kiri ka. やばい、なんか見た今の、なんか多分映ってるかも。ちょやめてよ。ちょや今のびっしょ。Jadi di tempat tinggal gua ini banyak bangunan kosong ya. Sendiri itu inai, amari. Tapi dulu. Kau? Cakile, cora ga. Lihat, pada kamera de. Kau kau ないじゃんここで。いやそれで見たら怖くないやん。これだから一番あかんよ。見てる、それ見てるし伝わらへんの、この暗さが。ちょっと、ライトちょっと、臭っ怖いより臭い。めっちゃこれ、やば、綺麗に撮れる。なんか、夜の散歩みたい。そう。あれ、思ってたんちゃうぞ。あ、こっちこっち。これは怖い。ここしてる。怖い、ちょっと待って。うわ、ちょっと待って。いや、普通にこっちに繋がってるよ。ちょっと待って待って。どこに？ないよ、うちもここ。綺麗やん。綺麗に撮れる。いつもここでおじいちゃんおばあちゃんが座る。私いつも電車バス降りてここを歩いてる。いつ
そっち見たら怖ないわ。ここが怖いわ。飛びすぎるか。怖い怖い怖い。何やろ。え？トラップしたら。トラップしても綺麗やん。それは怖い。それは怖い。間違えた。時間なんて関係ねえわ。お化けに。よ、今の時間はお化けまだ寝とる。買い物してるから。もうちょっと夜すると。lagi berburu hantu ini。やば。なんか綺麗やな。うわ、ここ怖っ。ここえぐない？見えるんだけど。静かのが、小関プロもうるさい。初めてこっち入ったわ。しじゃんさん、しじゃん。ここ、そっちに座る？え？また？じゃねえよ。なんか動いたわ、今。びっくりした。虫？いや。いいよ。怖い。だよ。絶対怖いな、伝わらんやん、これ。いや、めっちゃかっこいいんだけど、こっち。Jadi, karena lensanya ini, aperturnya ini, apa? Lensanya ini bagus untuk malam. Jadi kalian ngelihat video ini terang sekali ya, karena lensanya terang sekali ini. Sebenarnya tempat ini gelap ya. Aku udah turunin, aku udah pakai normal.Tapi tetap kelihatan terang, lensanya ini terang sekali. Padahal ini gelap, men. Teka, acci no hoga kurai kamo ne. Suci iku? Wah, sore kubai na. Nani ya? Nani de? Kaite tara, apa? Thumbnail.じゃあディアン、こっちの方がライト？そう、ライト見て、これ寒いお、あれついてる、このライトついてる、そうだからこっちついてる、うまいろびっくりした、僕だけタイパーと思ってなんで？ダウンがいるよ。ハルスポジティブティンキングガイス。すげえな。さっきポンってついた。そう、僕で。Okay guys, jadi kita sudah menemukan lokasi buat cerita horor ya biar kesannya lebih mantap. Ini ada sebuah nangka. Watashi no hanashi to Takuma no hanashi mo aru.でもこの話がタコマがやられたこと、僕はやられたことないけど、でも友達がやられたこともいっぱいある。それを今話したいと思います。心霊体験。何それ？心霊体験。お化けに出くわす体験みたいな。心霊体験。やられるみたいな。そうそうそう、お化けにやられるみたいな。一回だけあるね、うん、人生で。一回だけ心霊体験、お化け、うん、それは中学校3年生の時に、うん、友達5人でお泊まりしてたの、友達の家に、うん、で友達の家って一軒家で、うん、1階、2階、3階、うん、あんねんな。で、俺たちは3階で遊んでて、で、その日何してたかっていうと、自転車で、うん、あの家のちょっと遠いところに自転車で遊びに行ったよね、
おー、みんなで。で、しかもその日、そのちょっと怖いトンネル行ったのよ。これほんま怖いトンネル、京都のどこや、亀岡らへんの、え、何だっけ、いや、町の方じゃなくて、そうそうそう、そういうトンネルがね、有名の、うん、そこにちょっといたずら半分で5人でちょっと冒険しに行こうって、で、チャリで行って帰ってきたんが夜中かな、夜遅くに友達の家に帰ってきたんよ、うん、で、5人とも帰ってきて、で、友達の部屋は3階ね、1、2、3階で、で、友達の家にお父さんが住んでんね、一緒に。で、お父さんはずっと1階にいはんねん、うん、1階で住んだはって、1階で寝はるから2階にも上がってこない、うん、で、俺たちは3階、子供の部屋3階やから、うん、3階で遊ぶね。で、まあトンネル行って自転車で帰ってきて、で、みんなたわいもない話したりして、ちょっと電気暗くしたよね、もうみんな寝ようかなと思って。で、ちょっとしばらくしたら2階からちょっと物音聞こえる。物？物音、ちょっと音、ああ、カサカサみたいな、ね、ネズミかも。いや、そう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 。でもそれは俺は気づいてなくて、なんか友達がなんか音聞こえへんみたいな、人のなんか音、なんか探る音みたいな、うん、でもまあまあまあ、お父さんは2階に上がってこないから、うん、1階でもう寝たはんねん。俺らが帰ってきた頃には寝たはって、で、もう友達に寝てる人もおれば、そうやって物音気にする人もいてみたいな。で、その物音気にした友達が俺ら全員起こしたんよ、ちょっとみたいな、これほんまや、ほんで俺らも何みたいな感じでみんな起きてきて、そっからみんな目覚めてまた話してたよね、うん、なんか世間話みたいな。ほんじゃ急に2階から3階階段あんねんけど、1階2階3階って全部階段ね、階段わかる？うん、わかるよ。明らかに2階から3階に向かっていく階段の音が1階聞こえたんよ、ドスって。ドスって、うん、階段上って一歩踏み出した音が、うん、え、何みたいになるやん。じゃあもう一回取ってくんの。で、これ上がってきてるよな、誰かみたいな、うん、でもこれはお父さんじゃないね、絶対。で、友達全員そこにいんね、うん、で、怖ってなって、その瞬間もうトトトがタタタタタタタってやって、もう俺たちブワーってなって、もうみんな屋上に逃げて、外に、こっちの上、上に上に、うん、で、一人の友達がバッて扉見て階段見たけど誰もいなくて、明らかに2階から3階に登ってきて、誰かが。お父さん朝来たらどうなるって。お父さん、うん、お父さんが朝、うん、お父さんはもう会わない、めったに。お父さん仕事行くから、うん、で、俺たちはもうずっと怖くて、もう下も行けへんから。あ、朝みんな遊べる時なんて言われ、みんな、みんな友達、うん、え、何やったみたいな、悩んでる、悩んでるのまま、もうみんな帰ってって、その後は何もないねんけど、もうそれが一回の心霊体験、もうでもう近づいてくって。古い家、あれあれみたいな。いや、全然全然普通の新しい。友達の建築士の友達、うん、ちょっとさっき工場で話したけど、でもはっきり言ってないでしょ。聞いてない。あれはね、あの、僕入った時にその会社に5人で、もう僕が一番スターの先輩と一緒に寝るね、1部屋が2人寝るね。で、その部屋に寝て、その先輩がなんか持てるみたいな人がね、普通の人じゃないみたいな、先輩が霊感ってことやろ。そうお化けの感じを、そうそうそう、なんか持てる、インドネシアからね。だからその部屋で、あの、いつだろうな、いつも夜になった時に、何ヶ月前か分かんないけど、何ヶ月目、あの人にずっとやられたね、お化けで、揺れてかかし、あれ、うん、でもあの人で、人が内緒ね、ずっと。なんで分かんない、内緒、多分言うなら嘘かなってなってる。
じゃあのカカシっていうのはね、こう動けへんくなるってこと？そう、カカシだけど飛んでるよ。飛んでるってどういうこと？こうなってるよ。ココスター寝るカカシは。そうよ。そうよ。で顔がおじいちゃんの顔。ほんまほんま。怖い怖い怖い、どういうことやねん。カカシキでしょ？いやほんまにカカシってなんの？カカシなんて宙浮いてるってこと？出てるって。あ、出てる、出た、見えた。あ、その人から？違う、そのままその部屋から出た、そのかかし。イスカンで、何も言わない。イスカンずっと黙ってるね。あ、そういうことか。かかしの格好したおじいちゃんが出てきたんや。そうそうそう、ほんま。え、ね、それ言うしね。じゃで、イスカンが何も言わないね。なんかおかしいなこの先輩と思って、でももう我慢できないからみたいな、先輩がちょっと、その工場でインドネシア人がいるね。そのインドネシア人アグストっていう名前、インドネシア人が結構20年間その工場で働くやん。だからその工場のこと分かってるやん、あのアグストさんね、うん、ちょっとこの先輩がアグストさんに相談して、アグスがなんか僕毎日よ、今晩これが出てきましたよって、えマジって言われて、ほんまって言って、気をつけてって言われて、なんでって、普通なんですかって来た。そうだね、なんか昔に先輩もよくやられたよみたいな、 見られたよって、えって、そこなら僕が何って聞いたら、多分その話聞くと僕が怖いかもしれないと思うから話さない ね。で僕はすごい気になって、なんでって、カカシが出たって。カカシ何の？俺が Google で調べて、カカシはナルトやん、ナルトやん。カカシでも、カカシの本当のカカシはあれでしょ。でも顔がおじちゃん、嘘と思って、いや本当って、一週間俺がやられたって、だからお前がちゃんとアルコール読んでいると思ったら、あの人はあんまり真面目じゃないね。あんまりイスラムの中ではアルコール本大事な本があるやん。いつも毎日読んだら全然問題ないね、そんな悪いことも来ないしね。でも私突然あの人読んだりなんでと思って、急にね、なんかそれがあったから読んでるだよねと思ってね。そのだって私一部屋寝るでしょ、僕いつも遅い寝る、12時まで1時、この2人ね。でもいつも僕は布団の中に入っている、携帯触りながらで、うん、その時やられたよ。一緒にやったってこと？一緒にいた時に寝てないのにやられた、僕だけ見てない。運いいんか悪いんか分からん。もし布団から出してたら見えてたかな。そうか、そうかもしれないか。そうか、ディアンが隠れてるからやられてる。違う違う、あのその先輩が一回僕一回見たね、一回僕こうするとき、この先輩見たときに座るよ、先輩が寝るんじゃない、こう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 やめろ、座ってる、胸座ってるよ、ほんま座って、お上見てね、何こいつと思ったね。いや僕はその先輩と仲悪いね、うん、仲あんまり良くないだから怖いって。それは何と思ってたね。座ってまた寝る、また座って、そんな 僕は何も考えてないね。僕はそれで寝る、それその話聞いたらやっぱり出てきたんよ、工場のやつで。見せるだけじゃないけどね、見せたらまだいいけどね、やられたよ。やられるってやばいって。やられるのはね、こうして寝るね、こう左右下り、この壁にガダンガダンって、やられてるよ。ストレスの先輩ずっと。だから最近ちゃんとイスラムの本をアルコラン読んだり、もう最近出てこないって、そこから僕分かってる。とりあえずやばい、ほんまよこれ。やろう、一回ストップ。怖い。演説するとき多分なんか出てるか。
いやほんまよあれ。てこい。で俺 YouTube に調べるね。かかし出たよあれ。一個言わして。もうこっから一緒で帰るなあかんねんで。どうすんのよ。無理やって。何を。大丈夫よ。風呂も入らなあかんのよ。やばいわ。びっくりした。おじいちゃんが出てきた。すみません。可愛い子いるし。どうしたの？すごいよ。すごい。スミナジャパン宣伝しといて。実は何も壊れるよ。めっちゃ綺麗に撮れてる。よかったら見てね。見てこれ。YouTube 上がってるやんよ。すげえカメラ。YouTube ですか。ちょっとだけ。YouTube やりたい。どんな YouTube？ どんな言っていいの？どんな選んでる？僕？いや僕じゃなくてこっちね。え、YouTube の選んでる。サーファーガイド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 。いつもいんの？